豊かな自然に囲まれたここは奥多摩のとある場所。結構焚き火跡なんかも残されていて、知る人ぞ知る野営好きの秘密のスポット。登山や沢登りにラフティングなども有名な奥多摩のアクティブスポットです。今日は仲のいい友達と飲んで食べて太陽を浴びて日頃の疲れを癒す男会と言っても、キャンプに行くと疲労がたまるのは僕だけでしょうか。ビールにテキーラに水遊びにと友達がいると進む。油をすっかり忘れたので焼くだけがメインなキャンプ飯。あとお決まりの稲葉のカレー。先日までの雨もあって落ちてる枝なんかは濡れてて嫌な感じ。ブッシュクラフト僕の人生が1分1秒を刻むその時がまさにブッシュクラフトなのです。
ファンがもう余計なぐらい。